こんにちは、ウーギャングチャンネルが始まりました。今日は、ベイブレードバースト、ワールドスプリガー、これですね、を買ったので、紹介したいと思います。なんかこんな感じです。であとは説明書。なんかベイブレードの中では最強と言われているこのワールドスプリガー、まあそこまで僕まだ詳しくないんですけど、まあ、最近ちょっと息子とハマってまして、よく対戦して動画を撮っています。これかな、すごい赤ベースで、まあ、結構重量もあります。すごい、下も回転するし、あれか、こんな感じで回転するし、こんな感じですね。すごい、もう重量もあってなんか強そうですね。下もここも回転するし、で、なんか左回転もできるし、こんな感じで右回転もできるみたいなんですけど、まあ、ちょっとまだ説明書とかも何も読んでないので、また対戦動画撮ったら YouTube の方にアップしたいと思うんで、見てください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。はい、ちょっと説明書をね開いてみました。なんかこの上のチップを、なんか矢印の方向にこいつを回すと、上のチップっていうんですけど、ここはね、回すとなんか左回転右回転って変わって、まあその回転が変わることによって、まあ攻撃はどうなのかな、これ攻撃タイプと、まあバランス防御タイプになるみたいな感じなんですよね、多分。はい、まあ、実際今はちょっとまだ対戦してみないとどういう風なベイなのかちょっと分かんないんですけど、まあ、対戦動画撮ってまた紹介したいと思います。ワールドスプリガーなんですけど、まあ本当に多分ネットだと結構売ってるんですけど、買えるんですけど、まあ、店頭だとなかなか最近見れなくて、これちょっといつ発売したかちょっと僕そこまで詳しくないわかんないんですけど、まあ今日電気屋、まあ、うちの近くの山田電機っていうところなんですけど、そこで、手に入れたんですけど、もうあと1個でした。はい、で他にも昨日ちょっと見に行ったんですけど、他の店舗は全然なくて、ようやく買えたっていう感じですね。はい、まあ、人気あるのかちょっと分かんないんですけど、なんかベイの中では最強と言われてるベイブレードらしいです。はい、まあ、ちょっと実際どんな感じなのかちょっと分かんないんですけど、まあ、重量、ここに一応なんかいろいろ書いてあるみたいなんですけど、まあ両方アタックモード、まあ攻撃モードもできるし、ディフェンスも、まあモードもできるみたいなんで、まあそういった面で最強と言われてるのかなとは思います。
まあ、ディフェンスだとまあ結構、まあ、重量これすごい重いんで、まあ、バランスも取れてるベイブレードなのかなって僕は思いますね。ご視聴ありがとうございました、はい、チャンネル登録お願いします。